はい。これ、換気扇です。これは浴室用の換気扇が、ちょっと潰れちゃったので、買いました。ここから虫が入るのを防ぐために確かフィルターかけたよ。で、これ、外側のカバーに100均の換気扇フィルター汚れるんでね、つけておりました。外のこの中のところにも、一応フィルターをつけて、虫とかが入ってこないように、まあ、外入ることないんですけど、一応フィルターつけて、で、あとは交換。フィルターつけてたんですけど、やっぱりこれ、真っ黒になってますね。つけといてよかったって感じですね。黒。これはやっぱり、外気のとこからはつけてる方がいいですよね。はい、これが古いので、こっちが新しい。まあ、全く同じやつですね。それで、そうですね。コードを延長しないといけないんですけど、今外を通るので、延長さして、防水処理しないと、電気がバチバチ来ちゃう可能性が高いので、水で防水処理。
後ろで外部コンセントを入れてきましたと。じゃあこれをOK 入りました。これで吸ってますね。前ついてたのと一緒なんで。で、取り替え完了です。簡単ですね。